死ね。アースクエイク VS 騎馬神源十郎、いざ尋常に1本目勝負。いやどれや攻略で死にさらせ。どっかどっかどれや勝者アースクエイク。2本目勝負。攻略に勝者騎馬神源十郎。やばすぎる。最終戦勝負。死ね。死ね。勝者アースクエイク。